びっくりしちゃったね、ごめんね。風が強いし、雪も降ってきたし。なんか落としちゃった。引っかかった。
と一旦膨れたんだけど、あんまりあれね、寒いからかな。こっちの方があれなのよね。こっちの方がよく膨れてる。これ24時間つけてるんだけど、蓋開いちゃった。これは膨れました。これは膨れたのね。これだから4日ぐらい毎日ちょっとずつ足してあれするのかな。たっちゃん、はい、どこ、はい、お散歩行く？行かない？行かない。行かなくていい。つけましたよ。ちょっとつけたつもりだったんだけどつけてない。お散歩行く？行きますか？あら、行く？じゃあ行きましょう。ねえ、目覚めたもんね。さあ行きましょう。じゃあつってるかな。はい、つけて。ちょっとついた？ちょっとおばあちゃん寒いからね、ちょっとコート着てくるから。さっちゃん、じゃあもうさっき外行ってってくれる？ねえ、すぐ追いかけていくから。はい、開けるよ。はい、見ない？見えた？はい、開けますよ。おー、風強いしね、雪降ってるしね、ちょっと気をつけてね。風強いよ。ほら、ちょっと待っててね。コート着てくるから。偉いね。どこも行かずに待ってくれてて。どこ行っちゃった？これは行こうか。さあ行きましょう。開けてあげよう。はい、開けますよ。はい、どうぞ。寒い。風がきついから。すごいよ、風は。ね、すごいね。ちょっと寒い。雪も舞ってるし。あっちゃん今目が覚めたとこなのに大丈夫なのかな？出る？寒い。すごい。どんどん行っちゃうね。雪はだいぶ減ったけどね。雪の傘は。すごいパタパタ。
すごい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 。すごい猫ちゃんだな。木登りできるんだ、さっちゃん。知らなかったわ。降りるのはどうやって降りるのかしら。すごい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 、さっちゃん、すごいすごい。歩いていくの。どうやって降りるの。おばあちゃんが抱っこする。降りられないよ。抱っこする。抱っこしてあげようか。登ったけどねえ、下ろしてあげよう。おいで。降りられないよ、さっちゃん。これどうやって降りるの。うわー、降りた。木に沿って降りるんだ。いっぺんに降りないで。偉いね、賢いね。知らなかった。いっぺんに飛んだら足に負担かかるもんね。丸太に沿って手をかけて。賢いね、さっちゃん。猫ちゃんは賢いね。賢いんだね、きっと。知らなかったな。びっくりしちゃうわ。さっちゃんと散歩してたら、知らないことを学べます。ほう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 。入る？お家入る？入ろう。はいはい。おいしいもん食べよう。はい、どうぞ。あら、偉かったね。あら、帰ってきて偉いね。さっちゃん、偉かったね。
ねえ、あんなの登れるんだ。全然知らなかった。滑ってちゃダメね。ちゃんとね、ちゃんとね、さっちゃんどこ行っちゃった。どこ行っちゃった。おいしいもん、おいしいもん見つけてんのね。ちゃんと分かってるからね。はい、出しますよ。早いね、さっちゃん。まだ長靴履いて、長靴脱げてないのよ。ちょっと待ってね。さっちゃんのご飯入れ。ちょっとおばあちゃんもコーヒー温めてな。はあ、はいはい、ちょっと待ってね。はいはいはい、どこ行くの？はいはい、お盆ね。お膳ね。はい。はい、どうぞここで待っててくれる？ちょっとヒーターつけるわね。ね。はい。3時のスープね。はい、飲みましょう。飲みましょう。3時のスープっていうからにはこれ飲むのね。食べるスープね。ね。食べるスープね。はい。じゃあちょっと首を外そう。首を外して。ね、雪の上歩いただけで汚れてないわね。はい。雪の上歩いただけだもんね。大丈夫ね。ね、さっちゃん。はい。ちょっと待ってね。持ってくるわね。入れてくるわね。入りました。入りました。どうぞ。はい。ワンね。ワンね。どう？いい？はい、オッケー。はい、どうぞ。召し上がれ。お処理してね。お子さんね、さっちゃん。はあ。ねえ。よかったね。食べた？美味しかったね。さっちゃんごちそうさまでした。大丈夫？美味しかったね。ごちそうさま。